どうも、トラジローです。今回は以前ソード仮面ライダーガブポッピングミフォームのボディを作りましたんで、今回はポッピングミフォームのアーマーですね、これを仕上げていきます。特に回収はないんですけれども、ゲート跡が目立つ部分ところどころあるので、ここはヤスリがけをしていきます。800番でヤスってこんな感じですね。まずはパーツの裏側塗っていきます。腕やすねなどは裏側が塗ってないので、こんな感じで裏返しに固定してホワイトシルバーを塗っていきます。で、肩アーマーなどシルバーが目立つ部分はその上からメタルダークブルーですね、重ねて塗っていきます。はい、こんな感じで全体的に塗り終わった状態ですね。前から見るとキラッと光るようになってますね。色を塗り直すので、この紫の部分ですね、ここは塗装になっているので落としていきます。ミスターカラーの薄め液をティッシュに含ませて拭いていきます。でも全く落ちないですね。なので今度は、ミスターツールクリーナー貝を使っていきます。ツールクリーナーということで、まあ、道具なんかを洗浄するもので、注意書きにも書いてますけど、プラモデルにつけたり塗装の洗浄には使用しないことと書いてあります。私も使ったことあるんですけど、本当プラスチック溶けちゃいます。なのでちょっと慎重に使っていきますね。綿棒に含ませて拭いてみると、はい、こんな感じで塗装が落ちていきますね。これならいけそうです。複眼部分も拭き取るとこんな感じで綺麗に見えますね。で、奥まった溝の部分は筆などを使って落としていきます。で、胸の綺麗なグラデーションも一回落としちゃいますね。はい、こんな感じです。で、全体的に落とし終わった状態です。複眼部分は塗り分けるのでマスキングしてこんな感じですね。で、まずはクリアイエローから塗っていきます。はい、こんな感じでスネや腕などはグラデーションになるように塗ってます。こんな感じで一通り塗ってますね。で、複眼部分ですね、マスキングを剥がすとこんな風になってますね。で、黄色い部分はまたマスキングをしてこんな感じ。続いてパープル塗っていきます。はい、こんな感じでグラデーション部分もこんな感じで塗ってます。で、一通り塗り終わった状態ですね。肩アーマーなんかは真ん中部分だけ色が乗るように塗ってますね。で、クリアブルーを最後に拭いていきます。こんな感じでグラデーション部分も塗ってますね。で、一通り塗り終わってこんな感じ。肩アーマーの縁の部分とかを塗ってますね。複眼部分マスキングを剥がして結構いい感じに塗り分けできてますね。で、黒いラインはリアルタッチマーカーのグレー3を塗っていきます。墨入れの要領で溝に塗ってからはみ出した部分を拭き取ってこんな感じで全体的に塗り終わった状態ですね。肩アーマーやすねや胸の部分こんな感じです。で、額の黄色い部分はメタルイエローですね。で、最後光沢でトップコートしていきます。はい、こんな感じで全体的に塗ってますね。これで塗装が完了です。
ではボディにアーマーを取り付けていきます。すねと腕と胸、肩アーマーですね。で顔を取り付ければ仮面ライダーガブポッピングミフォーム完成です。では完成したものを見ていきます。以前ボディは作りましたんで、今回ポッピングミフォームのアーマーのみ作成してます。ほとんど塗装で仕上げてますね。で一回塗装を落として全部塗り直してます。このグラデーションですね、こだわって塗ってみました。で肩アーマーなんかも紫とブルーで2色で塗り分けてますね。はい。で目の部分ももともとクリアパーツで複眼のディティールも入ってたので、色を変えるだけでだいぶかっこよくなりましたね。はい、まあ、こんな感じですね。では少し動かしていきます。まだ平手の手首パーツしか作ってないので、ちょっとポージングのバリエーションは少なめですね。腰を落として構えるような感じですね。肩アーマーも動くので腕を広げても問題なく動かせますね。はい、まあ簡単ですけどこんなところですね。武器や手首パーツも追加していくんで、またよろしくお願いします。今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。トラジローでした。